も皆さん、こんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレレのガズでございます。今回もまたこの小さいウクレレを使いまして、いろいろな曲に挑戦してみましょう。さあ、今回は親子でワイワイ歌いたいあの曲です。犬のおまわりさん。これはですね、やっぱお母さんと一緒にキッズと歌う。お父さんと一緒に歌う。はい。子供と一緒にワイワイやりましょう。ウクレレはそういう時にもものすごい役立ちますからね。はい。いつものように2バージョンやります。それでもね。最初のバージョンは初心者さんでもなるべく簡単にできるようにした犬のおまわりさん。はい。後半のかっこいいバージョンはですね、ちょっとそれでもかっこいい疾走感を、8ビートのかっちょいいリズムでやってみようと思います。2バージョン、最後までご覧になってください。さあ、親子でワイワイできる曲。こういう人もいると思いますよ。親戚とかいとこの子供さんとか、ね、なんかそういう近所の子供とワイワイやりたい。そんな時にね、これ、こういう曲も。ウクレレで弾き語りとかするといいと思うんですよ。ぜひ皆さんウクレレ始めませんか。歌と一緒に楽器をやるっていうのは本当楽しいんですけど、ギターとかピアノとか、まあやっぱちょっと難しいですね。ウクレレはね、はるかに簡単です、それよりは。で、簡単なんですけど、奥も深いんで、ほんとね、いいと思います。おすすめいたします。はい。奥の深さもウクレレの魅力でございます。ちっちゃいしね。で、今ご覧になってるガズレレ YouTube 見てるだけで、どんどん音楽ができるようになります。でですね、YouTube ですから、いつでもどこでもちょっとした隙間時間にこう、スマホでも見れるし、テレビでも映し、できるご家庭もあると思うんですけども、はい。いつでもどこでも気楽に、無料で。ね、気楽に音楽やってみましょう。よろしくお願いします。もうちょっとしたらここにリンクあります。初心者レッスンはここというところにジャンプしていただいて、数字の1から順番に、ウクレレ触りながら動画を見てるだけで、あら、私できてんじゃない。すぐなりますから。はい、じゃあリンクあります。初心者レッスンはここ行ってらっしゃい。クリック。行ってらっしゃい。そこには私が今まで取りためたありとあらゆる音楽の簡単ウクレレレッスン動画がすでに700曲アップロードされております。このように子供とキッズで歌えるワイワイ曲はもちろんですけど、最新 J-POP、夏メロ、J-POP の定番、洋楽、ハワイアン、アニメソング、映画の曲も何でもあります。演歌もあります。はい。ぜひ、さっきのリンク先の下の方に行って探してみてください。それでは犬のおまわりさん、まずは初心者さん向け、超シンプル簡単バージョンやってみます。迷子の迷子の子猫ちゃん、あなたのお家はどこですか？お家を聞いてもわからない、名前を聞いてもわからない、犬のおまわりさん、ガズレレ流超シンプル簡単バージョンやってみました。いかがだったでしょうか？結構簡単になっていると思うんですけど、Dマイナーのちょっと初心者の人はもしかしたら抑えづらいかもしれません。動画と一緒にワイワイ大きい声でやって、慣れてきたら自分でノートとかね、こう楽譜に書き出して、自分一人で歌ってみる。だって、公園に行くときにね、YouTube もね、見ながらよりは、やっぱりちょっと子供とね、みんなのね、顔見ながらやった方がいいわけですから。はい。その時の参考になりますように、私のノートを見ていただこうと思うんですけど。まあ、シンプルですよ、とっても。で、いつものこれ、かわいいワンちゃんを、犬のおまわりさんを描いてみました、私が。かわいいですね。でですね、下にくるっと囲ってるやつは、後半やるかっこいいバージョンで、
やろうかなと思う。かっこいいバージョンの行動進行ですね。まあちょっと増えるでしょ。ちょっと感じが変わると思うんですけれど。まあ今のは上の段の簡単バージョンです。これまず1番メモっといてください。はい。一時停止でね。ここ決めって書いてあるのは後で解説します。これ後半のかっこいいバージョンで出てきます。これ、コード進行全く一緒で歌詞が違ってるだけですからね、2番も。はい。はい、一時停止でどうぞ。はい。で、出てくるコード。これですね。これ D7 は今ね、シンプル簡単バージョンでは出てこなかったんですけど、まあ一応合わせて紹介しましょう。C と Am、F、Dm、D7、G7。この6個です。今の簡単バージョンで言ったら5個ですね。はい。このコードはですね、ガズレレではもう超基本コードの中のメンバーのうちの6個です。はい。これはこれです。ガズレレ必須コード。いつもこれ出てくるんですけど、これからウクレレで音楽始めようと思う方、このガズレレ必須コード、8個のコードのグループなんですけど、まず最優先でこの8個のコードを覚えてください。ですね、コードって星の数をとって覚えるの大変なんですけれども、皆さんウクレレで音楽を始めようと思った時に、ウクレレにとってものすごく最高に助けになる。本当にお宝コード。ね。これをガズレレコードといって、便利なコードなんですよ、とにかく。で、このガズレレコード、必須コード8個を覚えておくと、本当に世の中の曲ね、7割、8割は。嘘でしょってくらいできるんで、ほんと秘密のね、もうコードなんで、ぜひこれ最優先で覚えてください。しかも全部簡単に抑えられるんです。で、とはいえね、8個一気に覚えるの大変なんで、覚え方があります。わかりやすくシンプルに覚えられる方法、以前この私がわかりやすい動画で撮ってます。ここにリンク貼っておきます。ガズレレ必須コードはここでマスターしてください。その中の今日6個ですから。バッチリものにしましょう。はい。楽しんでいきましょうね。はい。じゃあ、ここからかっこいいバージョンの、解説に入っていきます。今のシンプル簡単バージョンはとにかく大きい声でワイワイ歌う。で、かっこいいバージョンはちょっとそこにリズムというか、こう、ノリをつけるという感じですね。で、基本的なリズムは8ビートのチャです。8ビートのチャ。8ビートのチャっていうのはこんな感じです。マイコの、マイコの、タンタタタタ。これでノリを出しましょう。はい。8ビートのチャの弾き方。ここにリンク貼っておきます。このリンク先は、ウクレレでできるリズムのいろいろというホームページの1枚で、その中から8ビートのチャという動画でちょっと練習してみてください。ちなみに、8ビートという基本ができてないと8ビートのチャはちょっと難しいんで、チャっていうのは、これね、チャチャチャ。これ打楽器として使ってノリを出しているんですけど、8ビートのチャが入らない普通のは、チャがないでしょ。まずこれができないとダメですので、動画の中でまず普通の8ビートマスターしてからチャに行ってくださいね。これできるようになるとかっこいいんで、ぜひやってみてください。はい。で、曲の中で決めと言いますか、ここのね、にゃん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 と、ここ、決めって書いてあるでしょ。ここの、ワンワンワワン、ここのところなんですけど、決めというかですね、ここを見てもらうとわかるんですけど、歌詞に合わせて弾くんですよね。これなんかわかるか、ちょっとやってみましょうか。生手を聞いてもわかる。次ですよ。はい。にゃんにゃんにゃにゃうん。にゃんにゃんにゃにゃうん。こんな感じ。にゃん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 うん。にゃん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 うんですね。はい。このように歌詞を言うタイミングと合わせてこう、8ビートを弾くという感じでやってみようと思います。次、ワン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 とか、ちょっとコード進行がさっきより難しくなりますよ。犬のおまわりさん、困ってしまって、ワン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 うん。ワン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 うん。こんな感じです。ここちょっと、言葉に合わせてやるだけで、だいぶこう、メリハリが出るかなという感じだと思います。はい。それでは、心を込めてね。本当でも結局歌詞を読むと、もう犬さんも猫さんももう泣いちゃってしょうがないですねって感じなんですけどね。はい。まあ子供と一緒に歌うにはこれはいいですから。ではやってみましょうか。ガズレレ流、犬のおまわりさん。かっこいいバージョン。やってみる。ワン、ツー、スリー。迷子の迷子の子猫ちゃん。あなたのお家はどこですか？お家を聞いてもわからない。名前を聞いてもわからない。にゃんにゃんにゃにゃん。にゃんにゃんにゃにゃん。泣いてばかりいる子猫ちゃん。犬のおまわりさん。困ってしまってワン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 。迷子の迷子の子猫ちゃん。に聞いてもわからない。スズメに聞いてもわからない。にゃんにゃんにゃにゃん、にゃんにゃんにゃにゃん。泣いてばかりいる子猫ちゃん。犬のおまわりさん、困ってしまってワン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 。
おまわりさんガズレレ流かっこいいバージョンノリノリでやってみました。やっぱリズムがこう軽やかにね入ってくるとまたこうノリがねかっかいってかやっぱ元気にね、ダンスとともにみたいな感じがいいと思います。はい、元気に行くのがいいと思いますね。大きな声で体揺らして楽しんじゃいましょう。今の時期こういうの外で家族でね、ウクレレ持って、ピクニックとかいいと思いますよ。おすすめいたします。楽しんで音楽やりましょう。はい、ガズレレですがいろんなことやってます。今月はです、沖縄です。なんとですね、今夜はですね沖縄のラジオにガズゲストで、登場します。お楽しみに。聞ける方はね、沖縄 RBC 放送で放送されているプライムエイジアワー夜9時からの放送でちょっとガズ出演させていただきます。ということで今日これから沖縄に飛びますが、はい、沖縄の方もしくは沖縄じゃないけど来てくださいね。15日は那覇純久島書店さんでトークショーサイン会無料です。16日はウクレレ持ってきてみんなでガーって歌いましょう。沖縄ガズレレイン沖縄6月16日ですね。お待ちしてます。そんなようなことを細かくこれからちょっとご案内しますんで、ちょっとお時間ある方見てみてくださいね。はい、そういうわけで音楽楽しみましょう。はい、チャンネル登録もこの辺にありますんでお願いします。ありがとうございました。ではご案内どうぞ。まずこっちガズレレcom ホームページです。ホームページ見ると大体のこと書いてあるんで、ここでお願いしますね。じゃあささっと最新情報をお伝えしていきます。まずですね、ガズレレ全国駆け巡っております。そのご案内しましょう。はい、こちら見てください。6月16日沖縄那覇、6月30日長野市、7月は奈良行きます。まず6月のこう2つのフォーカスなんですけど、この那覇なんですけど、前日の6月15日は純久堂書店さん那覇店でガズさんのトークショー&サイン会あります。入場無料です。おっかなびっくり、ちょっと見たい方も待ってますよ。はい、もし面白かったら翌日のガズレレ大イベントでみんなでワイワイ歌いましょう。何でも質問答えるし、リズムモントレ時間なんかも設けようと思って、もうとにかくエンターテインメント要素満載ですから、ガズレレイベント面白いです。自分で言っちゃうけれども、ぜひ来てくださいということですね。でですね、そのイベント、まあ長野市もね、まあそれ、あの、6月30日あるんですけど、はい、それが終わったら東京でこれです。ドーン千人ガズレレやります。千人ガズレレ。このご案内はですね、まあとにかくここに乗っけておきますけど、最新情報としては、集合時間と集合場所決まりました。はい。集合時間11時半ね、公園、代々木公園大ステージ向かって右の、広場に集合です。本番は12時半過ぎです。これ、まあ、さっきのこのリンクのところで見ておいてください。待ってますよ。これは入場無料、参加申請とかも全くいらず、ドーンと来て、わーっと練習して、ドーンと本番ステージっていう夢のようなやつですから、よろしくお願いします。はい、で、これ、大好評発売中、イットミュージックから出てるガズの8曲入り超簡単ソングブック。大ヒット中でございます。本当にありがとうございます。なんで大ヒットしてるかというとね、まあ簡単だからですね。で、簡単にできる方はどんどん自分でコードを書き足していって、カスタムしてくださいね。あれ元ですからね。はい。これもよろしくお願いします。他にもいろいろ本出てます。グッズなんかも先ほどのホームページのところで、ご紹介していますんで、ぜひとも、ホームページご覧になってください。あとちょっと遅れ気味のこちらのウクレレのクラウドファンディング、今もうほんと最終調整で、いやもう申し訳ないんですけど、もうね、テンション高くなっちゃって、このウクレレをクラウドファンディングで皆さんの手にお届けするというプロジェクトが今進んでいます。はい、その辺のこともホームページにご紹介がありますので、ぜひともお願いいたします。はい、ホームページ見るとね、ブログも書いてますよ。いいことばっか書いてますんで、ぜひ見てください。本当にありがとうございます。そういうわけで、ガズレレでウクレレで音楽でどんどん楽しく豊かな人生やりましょう。ありがとうございました。またよろしくお願いします。さよなら。ココナッツのフレーバー、ココナッツのプレイヤー。